大阪北区にやってきました。声優ちゃんのお友達と待ち合わせをしてまして、2人で真ん中バースデーを開催したいと思います。毎年恒例で真ん中バースデー会やってて、今日は2人が大好きな共通の食べ物を食べに行きます。1、2、3、4。せいちゃんお待たせ。あけおめ。ハモってるし。こちらのカフェインザパークさんでストロベリーデザートビュッフェをいただきます。美味しそう。いただきます。わーすごーい。いちごツリー、ストロベリーデザートビュッフェ佐賀いちごフェア。こちらは1月6日から3月31日まで平日のみ行ってます。ファニーフェイスお願いします。ありがとうございます。お過ごしいただきありがとうございます。いちごのフレーバー、すごーい。これすごい神秘的な。いただきます。じゃあ大きいちょっと食べただけやすい。うん、色が美しい。なんかふわふわ、みずみずしい。やばー、いちごパラダイスですよ。見てください。なんだこれは、すごい。いちごがキンキンに冷えてます。向こうに出てくるんで。はい、あ、スイーザー、はい、失礼します。パンケーキまでありますよ。わー、これもいちごある。これは食後のデザートやな。全部デザートやったわ。いちごの香りのったら映えすぎる。これでチョコレートのスープのスープのスープのワイン、いちごの宝箱ですよ。すごい。わ、この中に埋もれたい。ポンポン入れてあげようか。ポンポン入れてあげようか。ポンポンどれにする？大吉これか。それ？それでいいの？つやつや。ではいただきます。いやもう何からいこうかな。いちごパラダイス、これでもかっていうぐらい取りましたよ。いつもやから。いつも以上に。うん。すごいカスタードが滑らかで、そしていちごが甘くて美味しい。の。うん。うん。次はムースをいただきます。いただきます。多少遅れたらごめん。断面すごい。ちょっと待って。
ごになりそうや。いちごになる。確かにいちごっぽいもんな。シュークリームは中は生クリームとカスタード両方入ってますね。ショートケーキ、これはぜひ食べてくださいとおっしゃってたので、いただきます。生クリーム好きの声優ちゃん的にはどう？え、めっちゃ美味しかった。10分くらいさらっと食べちゃうくらい食べ過ぎやろいちごピッツァスイーツピッツァあんまり食べたことないんですけど、ピッツァあのタワーからいただいたいちご、これ食べたら串数食べてるみたいな。ラストはいちごで、美味しかったです。ごちそうさまでした。真ん中バスでなったな、うん、こちらのロビーラウンジでもストロベリービュッフェされてらっしゃるそうです。本日はカフェインザパークさんのいちごビュッフェをいただいてきました。美味しかった。特に一粒のまんまのいちご、あれ多分無限いちごですいい誕生日会になったわ。それでは今日もご視聴いただきましてありがとうございました。ぜひチャンネル登録、高評価、コメントお待ちしております。よろしくお願いします。